だめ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 、下来たの。ああ、ひんやりして気持ちいい。うまい、うん、腰痛い。今日はマガジン更新日だぜ。マガジンはね、ほんとね、12時ぴったりに更新してくれるからありがたいんだぜ。ほんとにありがたい。でも少年ジャンプはね、あいつはなんだよな、あれなんですよ。少年ジャンプはその朝の4時50分とか更新なんですよね。あれはちょっとね、えって。本当は12時更新してほしいけど、その12時更新の裏にはいろんな社員さんがね、遅くまで待ったりしてるわけですよ。だってね、と考えるとあんまり強要しちゃいけないのかもしれないけどさ。でも夜12時に更新してくれるの結構ありがたいよ。あれあはーってダフンだシャラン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 。なんでこうやったの？シャランシャランシャランってやる手が固まっちゃって、なボルトのポーズになっちゃいました。あのマジで今のはね、自然とできた天然物です。養殖じゃないです。養殖のお笑いじゃないです。うん、いやー最高にうまい養殖のお笑いをしたいな。養殖も天然も強いのがお笑いだからな。まあ、天然の養殖みたいなとこあげる。やめよう、お笑い語るのやめよう。そんな俺語れねえし。うん、あー眠。うん、眠いな。さっき寝たばっかだけど暇なんだよな。で腰超痛え。痛くないけど超痛いな。なんかあくすぶってる痛さ。来るよーって、お前そのままそういうね腰に悪い姿勢してたら痛み来るよーっていう、そのくすぶってる、うん、痛み、警告音じゃないけどさ、警告みたいなさ。あーさ、ちょっとね、俺あんまみんなにそのね、やっぱ太ももをね露出したくないっていうか、まあなんでかってね、そういうね、あのね、ニッチな、ニッチでエッチな層がいるかもしれないと考えて、そういうやつらのね、あの性の肥やしにはなりたくないので、俺はあんまり太ももを出さないって言って、キモいからな、俺みたいなやつが好きなね人はキモい。自分で言ってて泣きそうになってきちゃった。痩せなきゃな。スマホ見始めちゃったよ。
らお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 チョブエンジムにバーベルにプロテインのすごいな、最近いろんな人がネタついたらバズり機に入ってるな。ペンギンのカラーケさんがイクラちゃんの司会で20万いいね。え、最近すごくない？いいねの数すごいね、よく目にするね。2桁万いいねがなんかポンポン出てるよね。で最近松本人志さんが3桁万いいね出したから、すんごとか思っちゃってね、したりしてますけど、なんかやりたいことあんまなく、いやでもやりたいことっていうか食いたいものはいっぱいあるんだよな。ココスとかさ、いろいろ行ってみてし、なんかココスうまくないとか言ってるやつらを聞いたな。多分ネットでもちょろっと聞いたりして、あとお母さんがあんま美味しくないって言ってきてるけど、ココス行きてえな久しぶりに。包み焼きハンバーグって名前でまずいわけなくない？みんな包み焼きハンバーグだぞ、まずいわけないんだよ。この世でも有数のうまさであるべきの名前なはずなのにさ、それでまずいって、あの軽犯罪だから。包み焼きハンバーグだぞ、みんな名前からして絶対うまいじゃん包み焼きなんて。いや俺は包み焼きハンバーグを食いに行く。その後にガストでチーズオンチーズインハンバーグ、あでもちょっとな、そんなチーズ食いたくない、俺チーズあんま好きじゃねえからな。あーはま寿司も食いてえし、食欲は結構あるんだよね。食いたいもんはいっぱいあるんだよな。ドリリオレかけがえのないあベイベーベイブベイベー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 ベイベイビーで行こうぜ、午前が回るベイビーベイビー、電撃のベイビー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 ベイ。なんか意味もなく Apple Music と Spotify の月額さ、定額に入ろうかな。いや今定額サービスに入りたすぎるしな、あとネットフリックス値段高すぎるしな、あれやばいよな。全然さ、あのターミネーターとかなんか人気作品の人気作品の人気シリーズの一番人気なやつしか出さねえくせにさ、あれで1200円取るからキチがいよ。いやこれ訴えられる、今のなしで。あのほんとすいませんでした、あのネットフリックス様、ほんとに今の私の発言で不快になった方々は、そしてネットフリックスを愛用している方々、そしてネットフリックスの皆様、本当にもし、私の軽はずみな言動で、不快にさせてしまい本当に申し訳ございませんでした。謝罪って面白ダメだよ、謝罪できてねえじゃん。なんでさ、その謝罪した後にさ、そちょっと尖りを見せるの、謝罪って面白って言っちゃう。いやでもちょっと面白いなって思っちゃって、いやもうダメじゃん、もう、あ、やだ、罰金やだよ、訴えられて、お金1円も払いたくない。そんな金ないし、俺がちょっとボロッとネットフリックスの悪口言ったぐらいでさ、とんでもねえ借金になったらもう泣いちゃうよ。これ以上親に迷惑かけれないんだから、本当に。まあ、現在進行形で迷惑かけてますけど、現在進行形でってなんか親に何かを買わせに行ってるみたいなもんだよね。為替に行ってる人が、まあ、現在進行形でねってわけだけど、俺がその、ね、何もしないでね、ぼーっとしてるだけで、まあ、現在進行形ですから。罪悪感はほんのちょっと。俺はニートでいるとき、もうなんか罪悪感に慣れた。もう最悪です。俺はおしまいです。いやー、でも俺働きたくないんだよな。絶対働かないで、
俺の面白さ一つでさ、頑張っていこうかな。俺の面白さ一つでね、腰って最近雑談欲が、まあやることなくなったら雑談しかねえからさ、前は漫画読んでなかったから雑談いっぱいできたんだけど、今漫画というものをね、漫画って面白いんだって気づいちゃったからさ、うん、であと俺絶対この動画見直したらさ、そのさっきのね、いや謝罪って面白って言ったところ、いやデュークかってツッコミしろって、ギリ大丈夫かな、すごいなんか、うちのねアイーヌがね、暴れ始めたら危ないけど、そんな静かに入ってこれないでしょお母さんたち。はあ、疲れた俺、どうしよう、何しよっかな。ああそっか、なんかやることあったな一応。まあいいや、イヤホン買おう、腰痛いし、いてて。そろそろ俺もね、ブルー完全独立型イヤホンをね買おうかな、欲しいし、ちょっと小遣いためて。バブバブンバブバブン、抱きしめてくれ、やばやば、谷やばお、腰痛いけど薬飲んだらさ、あの血管がキューってするタイプ、細くするタイプの薬なわけよ。だから俺の妄想を邪魔するの、血管が広い方が多分あの妄想の回転率、脳みその回転率絶対いいじゃん。あ、腰超痛い、寝るわアホ、ごめんね、みんなにアホって言っちゃってね、本当にね、もう不快になったけども本当ごめんね、許してね。こっちの方が不快だろ、そんなね、変なキャラを装ってさ、あのね、謝ってるのか謝ってないのか分かんない、そういうね紳士じゃない態度が一番いけないですよ。ということでね、腰が痛いので寝たいので、あざした、